番線停車中の技を発車することにしたいと思います。ええやん、ええやん、うまそうやん。オープンザ弁当、オープンザサラダ。やばいよね、うまそうすぎて草生える。あたしどうにかなりそう。あたしはそういう女です。ちっちゃいドレッシングめっちゃ振るじゃん。ドレッシングを良い感じにしようと必死じゃん。ええやん、ええやん、うまそうやん。ありがとう。停車駅は京都、名古屋、新横浜、品川です。この電車キャンプ行きすぎて日焼けしすぎやん。漫才師の肌の色ちゃうやん。ええやん、ええやん、元気ならええやん。一人くらいこんな漫才師おってもええやん。夏やん、夏のせいにしたらええやん。夏の恋は歌方の夢みたいなもんやん。砂浜に寄せて和解する波は夏の恋を海の向こうに連れ去っていくのかもやん。そしてまた夏はやってくるやん。ええやん、ええやん。のぞみに乗って時速240キロで夏を駆け抜けたらええやん。太陽の光は背中を押して恋がこだまするやん。ええやん、ええやん。夏の恋は眩しすぎるくらいがちょうどええやん。ちょっとそこのあなた、さっきからええやん、ええやんってうるさいんですけど。なんやねん、人が何言おうが勝手やん。勝手じゃないわよ、関西弁聞いてると虫唾が走るのよ。失礼なこと言うやん。そんなこと言うたら俺かてあんたのその東京弁が鼻につく境に。夏だの恋だのってバカじゃないの。なんやと、夏と言ったら恋やろ。夏の恋は夏の恋なんて大嫌いよ。どないしたんや。泣いてんのか。お前さん、辛い恋をしたんやな。2年前の夏だった。当時付き合ってた人と花火大会に行った帰り道、突然別れを告げられたの。そうか、辛いけどそんなこともあるわ。その人結婚してたのよ。え、結婚してるの隠して私と付き合ってたの。そう、騙されてたの。奥さんも子供もいたのよ。子供8人。多いな。全部男。8人全部男。テレビが取材に来るレベルやん。来たって言ってた。来たんや。日テレが。日テレ来たんや。で、その男とはどうなったんや。情けないけど別れたくないって泣きついちゃって。そしたらその男、お前とは最初から遊び合ったんや。勘違いするなんてひどい話や。恋なんてするんじゃなかった。そいつが関西人だったの。だから関西弁聞くとそのことを思い出しちゃって、ちょっと取り乱しちゃった。ごめんなさい、あたしもう行くね。のぞみ250号東京行きです。京都を出ますと次は名古屋に停まります。ちょっと待ちなはれ。え、確かにそいつはひどいやつや。そやけどあんたはそいつのことが好きやったんやろ。どんな恋でも人を好きになるというのは素敵なことなんちゃうか。どんな恋でも恋は恋やで。せやから恋したことを後悔だけはしてほしくないんや。あなたに何がわかるっていうのよ。わかるよ、わかる。わしかて辛い恋の一つや二つ経験がある境にな。私のことはもうほっといてよ。
私はもう恋なんてしない。あんな思いをするくらいならもう恋なんてしない。しないの。だから私のことはほっといて。ほっとけへんよ。あんた、このままやったら一生恋できなくなるで。ずっと恋から逃げ続けるんか。私、逃げてなんかない。恋なんて面倒なだけよ。いや、あんたは恋から逃げてる。逃げてない。逃げてる。逃げてない。逃げてないって言うなら俺と恋を始めてみいひんか。え、な、何言ってんの。この先、あんたに恋のない人生を歩んでほしくないんや。それに、このままやったら関西人のイメージが悪いまま終わってしまう境にな。なにわの男は悪いやつばっかりやないって証明せんとビリケンさんに怒られてしまう境にな。あなた、こんな私のことを。あ、俺は道頓堀、道頓堀虎を。俺と夏の恋、初めて見いひんか。でも、夏の恋って言うけど、もう9月よ。夏ももう終わりなんじゃない。夏が終わるかどうかは恋人たちが決めるんや。もう9月やない。まだ9月や。夏はこれからやで。夏はこれからか。道頓堀さんでしたっけ。じゃあ一緒に夏しますか。ええやん、ええやん、ええやん、ええやん。関西弁も悪くないかもね。ええやん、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 ええやん。